みなさん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の竹津でございます。今年も毎年恒例のクリスマスソング特集ということで、今年は歌い人のクリスマスソングという、オリジナルの曲を皆様にお配りさせていただいております。今年も、ね、こういう楽譜とか、解説動画とか用意させていただきますので、ぜひバンドでコピーしたりとか、なんか弾いてみたとか、歌ってみたとかやっていただけるとすごく嬉しいなという感じでございます。はい、そんな感じでご参考にしてみてくださいませ。全部で動画が6本あるのかな。1本目の動画は演奏動画ということで、すでにご覧いただいたかと思うんですけれども、2本目のこの動画ではギターの解説、3本目ではベース、4本目ではドラム、5本目では石川さんもちょっとお呼びしてボーカル。で、6本目の動画に関しては、この何のソフトを使っているとか、何の機材を使っているとか、なんか撮影はどうやっているとか、そのどんな動画編集ソフトを使っているとか、なんかそのコンセプトの話という感じですかね、その絵コンテの書き方とか。この演奏動画というか、その MV 的なのを作るまでのパッケージみたいなのをですね、その全部お話しさせていただきますので、まあ、興味がありましたら、そちらもぜひ参考にしていただけると嬉しいなという感じでございます。結構いろいろやっております。ではでは、最初はギターの解説ということで、ギターの説明をさせていただきましょう。バッキングギターとリードギターの2つのパートがあるんですけれども、もしバンドに2人ギターがいたりとか、もしくは1人で宅録とかする場合は、まあ、その1つ1つのパートを弾いていただければそれで OK という感じです。もしバンドに1人しかいなくてライブでやるという場合は、まあ、好きなパートを弾いてくださいませ。どっちでもいいです。全部バッキングでもいいと思いますし、いいとこ取りでもいいと思いますし。とりあえず、バッキングからいってみましょう。最初はアルペジオでスタートです。運指はこんな感じ。3本指をうまく使って。で、人差し指はこのときすでに2、3、4弦の3本の弦を押さえているわけですよね。なので、この中指薬指を2本外せば、次のアルペジオに行けると。で、その人差し指をずらして、でまたずらして、途中から。なんかガヤガヤとストロークをしていくと。という感じです。で、ここからは、ぶっちゃけそんな難しくないというか、基本的にコードです。もう書いてある通りに運指をしていきましょう。4本指を使うので、もうこの運指以外は多分ありえないという感じです。親指使うことも可能だけども、別にもう親指使わなくても、こんな感じで弾いていけると思う。で、次の小節、イントロのセクションが入って2小節目。これからこれに行くんですけれども、ちょっと違いが分かりづらいですよね。6弦の音は鳴らしたくないので、中指をこの軽く離して、6弦を軽く触れた状態にすると。で、全部の弦をストロークしていくと、という状態になるので、この状態を目指してください。中指で軽く6弦を触れてミュートさせると。で、その次。こんなフォームになって、こんなフォームになると。2ページ目の方の最後ら辺、2ページ目じゃないか、3番目か、3ページ目の最後ら辺にちょっと書いてあるんですけれども、まあ、イントロとか A メロサビでその D コードをよく使うんですけれども、D add 11、まあ、つまりこれですね。これでも OK ですし、普通の D、これでも OK です。僕も結構気分で弾き分けているので、どちらでもお好きな方を使ってみてくださいませ。ダーという感じでイントロ弾いちゃっても全然 OK です。で、そんな感じで、イントロをスタートすると。で、この状態から小指を使って。感じです。で、A メロに入るとブリッジミュートに入ります。3ページ目の方に書いてありますけれども、2本、3と5、3、5って書いてあったら、ジャーッと鳴らす。で、3だけ、1本だけだったら、押さえっぱなしにはしてるんですけれども、ブリッジミュートで弾いていくと。左手は押さえっぱなしでいいです。よくブリッジミュート、この手のフレーズを弾くときに、この指を離しちゃって、手帳方多いんですけれども、左で押さえっぱなしです。押さえっぱなしです。もう変わらないです。右手で音色のコントロール、音色のコントロールすると。で、8小節目。
人差し指の付け根で、ドアツ、ドアツ、ドアツ。で、D9 に行くと。で、この D9、押さえるのが難しければ、さっきと一緒で、D アド11でも、D でも、こちらでも大丈夫です。という感じでやってしまっても全然 OK です。そんな感じで進めていくと、A セクションからやっていくと。で、A ダッシュ。こんな感じになる予定です。まあ、最後のところはストロークしてもいいでしょう。こんな感じで。ダウンピッキングでもいいです。伸ばしっぱなしでもいいです。まあ、あまり細かいことは気にせずに、なんとなくこのジャジャッとやってみてくださいませ。で、B セクション入るとまたコードストロークですね。G on B。これ。こんな感じのコード進行になります。D のときに、B、G4B、C、R9。D のときに、この親指で5、6弦を軽く見落として、音が出ないようにしてあげられると、なお良いかなという感じでございます。まあ、楽譜見ればわかると思うんですけども、5弦と6弦を鳴らせないわけですよ。で、親指でこの、ね、5弦、6弦を両方とも見落として、全部の弦をストロークして、鳴らしていくと。で、そのとき4つ目のコード。これは Em7th になるんですけれども、これも同じような感じです。親指とか余っている中指が5弦、6弦に軽く触れてあげて、鳴らないように仕上げる。こんな感じで、親指をうまく使って5弦、もしくは6弦を軽く触れて鳴らさないように仕上げるという感じでございます。で、サビ。行くとまたこれはまたコードストロークしてる。こんな感じです。まあ、そんな難しいところはないと思うんですが、シンコペーションするところですね。ここをちょっと歯切りよくできると嬉しいなという感じです。タタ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 このブラッシング音を出すのが良いかと思います。左手はね、ちょっとコードチェンジで忙しいんで、右手にブラッシング音を任せると。やり方としては、ブリッジミュートする部分あるじゃないですか。この手の側面の部分。ここの側面を、ピッキングと同時にくっつけるという感じです。ここの側面をピッキングと同時にこうくっつける。こんな感じ。これが、ピッキングが早いと、ってなっちゃうじゃないですか。で、このピッキングが遅いと、別にそれはそれで構わないんですけれども、フレーズがちょっと途切れ途切れになってしまうので、極端に悪くやると、という感じになってしまうので、ジャス、ジャスという感じで、このミュートとピッキングが同時になるように気をつけていただけると、何かと良いかと思います。そんな感じで弾いていくと、その左手でコードチェンジをするわけなんですけれども、右手がブラッシングじゃないや、ミュートしてくれているから、このコードチェンジに専念できると。という感じです。で、このまま1括弧に入って、インターセクション、間奏ですね。間奏に入って、点々、リピートマークで1ページ目のメロに、A ダッシュかな、に戻るという感じになるわけですね。で、そのまま B セクションに入って、C セクションに入って、2括弧でソロのセクションに入るわけなんですが、ソロのときに Cm6 というちょっとやりづらいコードが出てきます。押さえにくいコードが出てきます。C が。こんな感じ。
ちょっと僕はこのコードすごく好きなので、よく使うんですけれども、ちょっと押さえにくいですよね。ポイントとしては、この4弦の1フレットは人差し指で押さえるわけなんですけれども、このちょっとお腹の方で軽く触れるというか、なんか押さえてあげて、お腹の方で押さえてあげて、人差し指の先っぽから6弦目としてあげられると、なお最高って感じです。これでも別にいいです。そうすると6弦がちょっとおろそかになってしまうので、可能であれば人差し指の先っぽで6弦をミュート。そうすると、何も気にせずにジャカジャカとストロークできるのでいい感じです。3ページ目に入って、またアルペジオですね。これはイントロのフレーズと一緒なので、別に大丈夫でしょう。で、ダルセーニョで、サビに戻るのかな。そんな感じで、こう、ザ・イーパンス。で、サビに戻って、Cセクションをバババッと弾いて、三角弧でアウトロに行って終わるという感じですね。まあ、この辺はイントロと同じなので、ちょっと割愛させていただきます。そんな感じです。まあ、基本的にコードストロークをしたりとかしているだけなので、そんな難しくないと思います。まあ、気をつけるところ、ちょっと難しいところは、まあ、サビ の, そのシンコペーションするところですかね。その2を入れるところ。まあ、そこをちょっと気をつけていただければなという感じです。では、では、ちょっと長くなってきましたけれども、そのままリードギターの方も行ってみましょう。リードギター。イントロは、こんな感じで和音を弾くだけです。この手の和音のときって、その2弦の音は出したくないので、頑張ってミュートをするか、それとも中指とかを使ってピッキングをしていくと良い感じです。3弦はピックでピッキングをして、1弦は中指でピッキングをすると。で、イントロ。こんなん。最初は中指、薬指かな。でも人差し指、中指でもいいですね。どちらでもいいです。お好きな方で。で、このある程度このざっくりと全部の弦と言わずとも、複数弦、わーっとピッキングをしていくんですけれども、このときにその、ね、ミュートがうまくできてないと、みたいな感じになってしまうので、使わない弦は軽く触れて、ミュートをしっかりした状態でピッキングをしていきましょう。こんな感じです。たぶん人差し指、中指でやってますね、これ。そうですね、人差し指中指やってます。で、このときに Am っぽい形にして、小指で音を変化させると。で、その次、人差し指で555に行くんですけれども、このときに余っている中指とかで5、6弦を目指すると。で、おまけの音が入って。このときに中指が大弦に回っちゃうので、ミュートがちょっと手薄になってしまうんですよ。まあ、こういうときは、ね、ミュートできないので諦めるんですけれども、右手で6弦を弾かないように気をつけて、なんかこの音をごまかしていくというか、というか余計な音を鳴らさないようにしていくというようなイメージです。この辺はしっかりミュートできているんですけれども、ここ。このときはもうどうしても。6弦が手薄になってしまうので、右手でちょっと6弦に対して気を使ってあげるという感じです。で、また同じように。A 和音を弾いてあげると。まあ、ちょっとスタッカートがついているので、結構のっぺりせずに、パッパッパーパーパッパッパーとこうね、音を短く。切ってあげると、なんかこうね、軽快な感じが出てくるかなと思います。なんかちょっと聴いてるだけで違いますよね。のっぺり弾いちゃうと。
ちょっと印象変わりますよね。これはこれでまあいいのかもしれないですけども、ちょっとこの曲の雰囲気に合わせるとしたらば、ちょっとこうスタカート、音を短く切ってあげて、こう楽しさといいますか、ワクワク感みたいなのを出してあげた方がマッチするかなと思います。それで、そのままイントロが終わって、A セクション、A ダッシュセクションはしばらくお休みします。それで、1回目のリフ、オブリガード。こんなのが登場します。ちょっとストレッチなフォームになるんですけれども、人差し指、薬指、小指で、10フレットと7フレットを応援してあげて、で、8、7、9のフォームに持っていってあげるという感じです。で、2回目は。中指からスタートして、弾を弾くだけという感じですね。特にこれといってないです。で、あとでまたサビ終わったらここに戻ってくるんですけれども、3回目のおぶりはちょっとまた後で、弾いてみたいと思います。2回目のおぶり。これが終わったら。こんな感じのカッティングパターンに行きます。8、7、9。このフォームから人差し指を777のフォームに行くと。で、親指をうまく使ってミュートをしっかりすると。で、3回弾くわけですね。で、その後に、8と9。こんな感じで弾いていきます。3弦の音を出したくないんで、人差し指とかでいい感じにミュートしましょう。8と9の2本だけを鳴らすと。で、ツを入れてオクターブに行きます。メーディーネットに使います。という感じです。ここは普通のオクターブのカッティングというか、なんかジャカジャカ弾くだけは、ね、そんな難しくないと思います。ちょっと、少しだけお話しさせていただきますと、人差し指で5弦の10フレット、小指で3弦の12フレットを押さえて、中指で6弦ミュート、で小指の腹で1、2弦をミュート、人差し指で4弦のミュートという感じで、フォームが完成です。全部の弦を弾いても、こんな感じで音が、5弦と3弦しか出ない状態。にしてあげると。もう一回。6弦は中指でミュート。で、5弦は人差し指で O 弦。で、人差し指の中で4弦をミュートして、小指で3弦の12フレットを O 弦。で、小指の腹、このお腹のところで1、2弦ミュートという感じです。そうすると、この音なるはずでございます。で、これでイントロに戻って、A セクションのところですね。3回目のおぶり。A ダッシュセクション。こんなフレーズがあるんですけれども、その次 B セクションから始まるカッティングのパターンがこういうフォームなので、最初の、 その3回目のおぶり、9フレットの音はここからスタートすると良いかなと思います。薬指からスタートということですね。薬指からスタートして。で、このままこっちにあんまり形を崩さずに戻して。B セクションに入ると。こんな感じです。で、このまま B セクションを弾いて、C セクションを弾いて、ほぼ繰り返しという感じです。なので、残るは、あれですね、ギターソロです。間奏入って、リピートマークで A メロ戻って、3回目のオブリ弾いて、B セクション、C セクション行って、3括弧じゃないや、2括弧からソロのセクションに行きます。ちょっと弾いてみますと、こんな感じ。そんな難しくはないと思うんですけれども、どうですかね。
順番やってみましょう。最初は 2-2 からスタートして、イントロのときはその1弦の音は中指でピッキングしましょうなんて言ってたんですけれども、ここではちょっと勢いを出すためにピッキングをしていきます。指で弾いてるとちょっと間に合わないというのもありますし、音色的に勢いが出ないので、ピッキングをガッとしていきましょう。人差し指とかでミュートをする。で、このときも人差し指の先っぽで2弦をミュート、中指のお腹で2弦をミュートという感じです。なので、3本弾いても、この2弦の音は鳴らないわけですね。で、ちょっと大変なんですけども。こんな感じのフレーズで、トゥッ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 と、ちょっとグリッサンド入れていきます。基本的に、ソロのときは、3弦が中指の基準でやっていきましょう。3弦が中指です。つか。3弦が中指なので、このまま。77のときも薬指で対応すると。で、ちょっと大変なんですけども。常に3弦が中指の状態で弾いていくと。こんな感じです。で、ハンマリングプリングで、パニアといって、パニア、パニア。で、人差し指で、チョーキングします。で、ハマリング。で、コードいきます。これは何ですかね、フラットナインかな ?E7 フラットナインのテンションですね。これもなんじゃこりゃって感じですけども、これもまあ普通に E フラット7、E7スフラットないんですかなという感じです。ちょっと不思議な雰囲気しますよね。この中指がそのテンションに当たるんですけども、これがないと、こんな感じの響きになるんですよ。なんかそういうストレートな感じしませんか？まっすぐというか、なんかストレートな感じ。これはこれでもいいんですけども、ちょっとこのね、みたいな感じの雰囲気を出したかったので、の雰囲気なのかわからないですけど、ちょっと中指を使い出して弾いております。で、その次。まあ、こんな感じのコードフォームですね。人差し指でこの88を両方とも押さえております。88、90。で、親指でまた5、6弦をミュートしてあげて、またこの中指基準の、中指3弦基準の、和音に入っていくと。こんな感じです。ちょっとやってみましょうか。ゆっくり。早いから少し難しいかなと思うんですけど、そんなに、まあ、ギターソロとしては難しい部類ではないかと思います。割と弾きやすいかと思うので、まあ、ちょっと頑張って練習してみていただければという感じでしょうか。で、このソロが終わると、イントロのこの、のフレーズが出てきて、また、てんてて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 てのサビのパターンが出てきて、で、アウトロを弾いて終わりという感じになります。まあ、バッキングギターもリードギターもそんな難しい曲じゃないと思うので、なんか気軽に、なんか楽しい感じで遊んでいただければなという感じでしょうか。まあ、よかったらね、先ほども何度も言いましたとおり、弾いてみた動画とか、なんか作っていただけると、すごく嬉しいなと思いますので、よかったらそういうのもチャレンジしてみてくださいませ。こっそり、見に行って、こっそり、高評価をポチッと押して、こっそりコメントしたりとか、こっそりリツイートしたりとかします。こっそり、こっそりやります。こっそり、こっそりやります。バレないように、バレないようにやりますので、よかったらそういうのもやってみていただけると嬉しいなという感じでございます。それでは、結構長くなってしまいましたけれども、ギター編の動画はここらで終わりにさせていただきます。また違う動画でお会いしましょう。さよなら。ほほい。